どうもフィッシャーズシルクです。今日もね、台本なしでしっかりと僕が思ったことを話せたらいいなと思っております。 YouTube から低評価が消えるみたいです。拍手しよう。僕の率直なね感想をちょっと話そうかなと。YouTube から低評価というものが消えると、バッドボタンなんかね言ってましたけど、正直な感想ね、僕はこのバッドボタンに関しては特にね気にしたことがぶっちゃけなかったっす。今まで僕もねいろんな間違いを動画でやってきて、でバッドボタンがねそうね5万とか6万とか押されたこともあったんですけど、あんまり気にしたことはなかった。あれを気にすると心とかには絶対いい影響を及ぼすわけがないと思ってたので、僕はもう見ないようにしてましたね。 YouTube やってる人だったりっていうのがバッドボタンがものすごい押されてる姿を見て、大丈夫かなっていうのはねすごいね心配になったことも何度もありました。僕はね周りからお前の動画ちょっと今あれですよみたいな、炎上してますぜみたいなこと言われた時はそうだなって、多分そう言われるってことはバッドボタンがめちゃめちゃ押されてるんだなっていうのが分かったので、僕は基本的に見ないようにしてました。とは言ってもさすがにチラッと見ちゃうじゃん。でもこれを見続けるとダメだなと。一回パッて見たぐらいならまだいいけど、見続けたらより多分、ダメージっていうのが来るのかなと思ってたので、僕はあんまり見ないようにしてました。っていう意味では低評価というボタンが消えることに関してはいいのかなと。実験の結果、バッドボタンというもの、この低評価ボタンがなくなったことによって、良くなったという結果はね、聞きました。僕は、そもそも YouTube が、大好きは大好きなんですけど、低評価ボタンって何？昔からねめちゃくちゃ思ってたんで、結構ね今でもその YouTube じゃなくても他のね SNS とかでもそうだけど、ちょいちょい僕のこと言ってる人はね僕見たことはあるし、目にも入るし耳にも入ると。僕そういうのあんま気にしないタイプでは正直あるんですよね。でも世の中にはそう考える人はさ、やっぱもうごく一部かもしれんし、顔も知らない人に言われてるからこそ、んで俺のこと分かってもないくせに、私のこと分かってもないくせに、やっぱ心に来ちゃう人もいるだろうから、コメントってさ気軽にできちゃうものではあるんだけど、低評価ボタンってより気軽にできるものだったんだよね。多分あったと思うんだよ、ノリで。うわ何この動画、低評価みたいな、ポチーみたいな、そんなノリがあって、でもねやってる方はねそんなノリでやってるんだけど、食らう方はさやっぱり本当かこの動画良くなかったのかなって思うわけよね。なくなって良かったんじゃないかなとは思います。ただやっぱなくなったことによって他の行動をし始める人も絶対いるだろうし、コメント欄でねしつこく言ってくる人もいるだろうし、何かしらでやってくるとは思うんですけど、そうね、僕が思ってることはやっぱ低評価ボタンはなくなってよかった。ストレスのはけ口としてコメント欄を雑に扱ってほしくないなっていうのが素直に思ったことです。言っちゃいけないこととかも言ってる人いるし、低評価が消えたことによってそういうコメントがめちゃめちゃ増えたら嫌だなとは思ってます。だからね、低評価っていう響きがもしかしたら良くなかったかもしんないしね。昔のさ通知表みたいな感じ、大変よくできました、よくできました、もう少しって書かれてるじゃん。リトルボタンみたいな、もう少しボタンみたいなのがあったらね、もしかしたら言葉の言い回しですけど違ったんかなとか、いいねボタンの反対だったらもう良くないねボタンとかになっちゃうわけでしょ。やっぱねその反対ってなると嫌だよね。もしそうだったらねコメント欄もちょっと良くなったのかなとかわからないけどね、もう少しボタンだったからこそこう私はこう思うのでこうしたらよかったかもねみたいなコメントになったのかなとか、想像を膨らましてます。感慨深いな。なくなるのか。低評価ボタンがあることによってYouTube っぽさみたいなもん多少なりはあったと思うんだよね。別になくてもいいんだけど本当にバッドボタンっていうのが消えてね、どういう動画のプラットフォームになってくんだろうっていうのは、でいずれ言い出すのかなみたいな。昔は低評価ボタンっていうのがあったんだよみたいな、低評価ボタンそんなのあったのっていう反応だったらいい結果なのかなとか、よりでも YouTuber とか動画クリエイターが活動しやすくて、楽しい場所になるって今は僕は考えてるので、僕もやっぱさすがに結構長い間 YouTube やってるので、心がね結構やられちゃってる人も、見たことはあるし、ぶっちゃけ低評価ボタンがなくなったことによって炎上がなくなるかそれはないんですけど、ダメなことした時はねダメなことしたってそうだね言われるべきでは僕はあると思うんですけど、だからといって言っていいこと悪いことはさあるわけで、ミスっちゃったやつが悪いんですけど、それはもう間違いないんですけど、
その人にかける言葉っていうのもさ、ちゃんと助言とかだったらさ、これが悪かった、これをこうすべきでしたねっていうコメントだったらね、まあそれは言われるべきだと思うし、まあ逆に言ったら言ってくれる人の優しさ、視聴者さんの優しさだったりするんで、それはね、今後もあるとは思うんですけど、低評価ボタンがなくなることによってね、その偏見だったり暴言っていうのの過激化が行われるかもしれないっていうのをちょっと想像すると怖いなとも思うし、まあだからこそ、視聴者さんにはそれはやめていただきたいとも思うし、動画クリエイターの皆さんにはね、そうなったことも一応頭の中に想像として入れといてもらって、まあ心はね、自分で守りつつ楽しく動画を投稿できたらいいなと、願うばかりです。僕は低評価を押そうと思ったことがあんまないからな。まあやっぱ高評価ボタンはね、やっぱ嬉しいですけどね。評価と戦ってるのが動画クリエイターだとは思うので、少しでもね、その人たちが戦いやすい環境になればいいなと思います。心ない一言で崩れていく人は、まあ見たくないかなとはやっぱ思いますよね。もうなくなってんのかな、どうなんだろう。ニュース出た時には、その日にはね、なくなってなかったから、まだあるんだろうね。ありましたね、めちゃくちゃ。俺いつも気になってたのが、動画投稿した瞬間に低評価を押す人いるんだけど、あれなん低評価ボタンを押したいだけって人がいるし、そもそもその動画に対してというか人に対して低評価をしてるんだよね。そういう人とかもいるし、だから、ね、そもそも考えてもなく低評価をしてる人っていたわけよね。っていうのがね、やっぱ動画投稿者はやっぱその動画出した瞬間に低評価バンって増えるから、なんだこのボタンと思いますよね。まだ動画も見られてないのに低評価をされてるからさ、北極ジャンボの巨大激辛ラーメンを完食した動画に低評価378回ついてんだよ。どういうことなんこれ。めちゃくちゃすごいだろ。新居最先端シルクロードの実家引っ越し完了だっていう動画ね。新しい家に引っ越して低評価するやつどういうことなんマジで。動画の作りが甘かったんかな。人につけてるっていうイメージなのかな、低評価を。動画につけてるって感じじゃないもんな。 YouTube は今年に入って低評価ボタンに関するテストを行っており、低評価数を非表示にすることで数を押し上げる目的で低評価ボタンを押すことが少なくなることが判明したという、不当に低評価嵐の標的にされるという報告が寄せられたと。不当っていうのがね、やっぱ良くないよね。低評価嵐っていう言葉があると。低評価がめちゃくちゃ押されてる動画見ると、なんか自分の感想を考える前に、この動画はすでに悪い動画だっていうとこから始まるからね。それもなんかあんま良くなかったんだろうな。自分の目で判断して良くない動画だなと思ったらさ、まあそうでいいんだけど、低評価のボタンがめちゃくちゃ押されてるから、あ、これは良くない動画なのねみたいなことを思われちゃうっていうのがアップデートするに至った経緯でもあるんだね。クリエイターの方々を嫌がらせから守るため採用するという、対策の一つに過ぎません。この取り組みはこれで終わりではなく、 YouTube は今後も継続的に取り組んでまいりますと。この低評価がなくなると、なくなった後どうなっていくかまだ僕らにも分かんないですけど、その後もね YouTube さんと一緒にねいろいろと考えていけるということがね、ここで約束されたと。不当な嵐はやめましょうと。いろんな人にね、その低評価なくなることについて喋ってほしいっていうのを言われたのでね、僕は、常日頃から思うのは YouTube をね、楽しく、本当に負担が少なくやれるっていうことが何よりも幸せだなと思いますのでね、クリエイターの皆さん頑張りましょう。そして視聴者の皆さんもね、低評価ボタンなくなりますけど、怖い言葉はやめてください。それではアデュー。動画見てくれてありがとう。セカンドレイン Twitter、Instagram、他にもいろいろやってます。チャンネル登録よろしく。せーの、アデュー。オッケー。